神よ、我が身を捧げます。しか皆殺しだ。奴らを逃がすな。神よ、我が身を捧げます。しか返り討ちにしてやる。どうもと強いお前殺す。野党を一掃するぞ。こいつらを町に入れるな。何としても突破する。よっ、俺とやろうってのか。町は目の前だ。止まるな。走れ。
つらちょっとだけ強い。でも今度会ったらお前たち必ず殺す。クリスさん、大丈夫ですか？ええ、大丈夫です。王子？レディン王子ではありませんか。王子？ホーキング公。お久しぶりです。一体どうしたのですか？実は、バルディア城がダルシスに襲われたのです。何ですと？では、イルザック王は？わかりません。ですから早く援軍を集め、助けに戻らねばなりません。わかりました。私が兵を集めましょう。ですから、王子はゆっくりとお休みください。ホーキング公、感謝します。まだまだ若い者には負けませんぞ。見守っていてください。